ご理解第18節。この方のことを神神というが、この方ばかりではない。ここに参っておる人々が皆神の氏子じゃ。生き神とはここに神が生まれるということで、この方がおかげの受け始めである。みんなもその通りにおかげが受けられるぞ。山吹や駆けいで足を洗い割り、黙々と断酒の心菊作り。一つ、山吹の花には実がなりません。おかげを受けても得にならねばと悟った心。一つ、これが信心の命取りと気づいたら本気で改まって信心の喜びを育てていく心。信心の喜びということが昨日でしたか一昨日でしたかもう出てきましたけれども、さあどこに信心の喜びがあるのか。これはやはり先日も申しましたように、神様との心の触れ合いというのでしょうか。神様のご親切に触れた時の喜びが一つあると思いますね。その他にもいろいろあると思いますけれども、やはりどうでもこの神様のご親切に触れてのありがたさ、信心の喜びというものをいただかねばならないと思いますね。そればかりではなく、その神様のおかげをいただかなければ、道が開けないというのでしょうかね。その師匠が、道は子ならずと教えてくださいます。道は一人でには開けないというのですね。昨日はそのことを実感させていただき、またどういうことであろうかと思わせていただいておりましたら、今朝は新中記念の時にその道は子ならず、道は一人でには開けないのだということを教えていただいたのですけれども、2日ほど前からそのビデオカメラと同時に娘から借りた普通のカメラですね。これでビデオを撮っております。試しに使ってみているのですけれども、どうしてもそのビデオカメラの方よりか普通のカメラですね、そちらの方が暗いのですね。映り方が暗いのです。全体が暗くなって、これはどうしようもないなと。これはこのカメラのそういう色作りになっているのだろうかと。これは正直言って使い物にならないかなと。レンズはいいですから細部までよく出るのですけれども、色がどうも暗いと。これでダメだなって、やっぱり昔のビデオの方が写りが明るくていいかなと思っておりました。そしてそのことを娘に話しましたら、設定を変えたらいいと申します。それでいろいろ見てくれました。そしたらなんとその娘から借りたカメラの設定が露出を抑えるような設定になっていたのですね。マイナスの側の設定になっていたのです。私もそれには気づいてはおりましたけれども、それが標準だと思い込んでしまっていたのですね。そのマイナスに設定してあるけれども、これがいわゆるスタンダードな標準の設定なのだろうと。それでそれは動かしようがないのだろうと思っておりました。ところがそれをちょこちょこっと触って、いわゆる普通の
プラスマイナスゼロの設定にしてくれました。そしたらぐんと明るく普通に撮れるようになりました。これはビデオカメラよりかもっと写りがいいかもしれないというくらいになりました。それで今朝はやっぱりその2台のカメラで、ビデオカメラと普通のカメラで撮らせていただいているのですけれども、後でどちらの方が写りがいいのか、写りのいい方を YouTube にアップロードさせていただこうと思うのですが、今朝そのことでいただきますのは、いわば私がそう思い込んでいた。これが本当だと。これが標準だからもうこれでいくしかなかろうと。それが間違いであったわけですね。私一人ではそのことに気づかないのです。そこに娘が気づかせてくださって初めてより本当の道に行くことができた。いわば私どもはどうしても常識観念とかこれが本当だというものがありますから、より本当のことがなかなかわからない。自分では気づかないのですね。ですからそこに神様が気づかせてくださって初めてより本当のことを気づくようになると。いわば道は一人では開くことはできないぞ、開けないぞということを教えてくださったように思いますね。神様のおかげをいただかなければ、神様のお導きをいただかなければ、より本当の道、より幸せの道に向かうことはできないということなのですね。その神様がより本当のことを教えてくださる。そこに初めて神様のご親切を感じることもできる。また信心の喜びが湧いてくる。自分一人ではどうしようもないのだと。道は開けないのだ。神様のおかげをいただいて初めてより本当のことがわかり、神様がより本当の道に導いてくださって初めて本当のおかげもいただけれるということなのですね。そのことを改めて実感させられた次第です。道は子ならずですね。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。